え、なになに、どうしたの、なんか、ああ、ミツバチちゃん、かわいいよね、めっちゃ可愛い。ね。ミツバチを食べる。ミツバチちゃん。スズメバチは。いや、スズメバチ、あれもう敵じゃん。殺してくるじゃん、あれ。もういいや、めんどくせえ。めんどくせえ。行きますね。ああ、そういうのね。ないか。めんどくせえ。ジュースも出てて。はいはい。ああ、行きます？熱っ、まだこの上超熱っ。えげつないもんがぶら下がってる。やめよ、かわいそう。ちょっと食物連鎖のようなもん引っかかっちゃったんだ、ね、あれミツバチちゃんでしょこれ。うん、だから人間の方来ないんじゃない。うん、お仕事中ですよ僕たち。そう、証券の方かわいいな。すごいよね、何もしなくてもここにだってあんもんね。超かわいい。あ、なんかあれ完璧に増えた。4匹いる。増えた。さっきの1匹とかピュッと行っちゃったけど。すぐそこに持ってったんじゃないの？あ、そういうこと？いやー、和むなぁ。いいね。あー、料理楽しいね。どこ行っちゃった、こっち。行きましょうか。下から見るとね。妙義。中野竹神社行こうよ。あれでしょ、このね、妙義さんはね、もう何回でも同じこと言ってるの。死ぬんじゃないかと思った、このまま。うん、殺しに来てるよ。何だ。でも日本一じゃないんでしょ、別に。なんだっけ、三大地頭だっけ。うん、あの奇妙な形した山、はいはいはい、に入ってる。でも今年もね、残念かね、悲しいけど滑落事故起きてるからね。妙義起きてるよ。あ、そうなんだ。まあ起きるだろうな、これ。あれっていうか、夏だっけ、さっき最近なんかそんなニュースを見ちゃった。あ、まじ、あ、じゃあ帰ろう。なんか